アスの大谷翔平は29歳の節目に、自身の将来像と現在の取り組みについて語った。大谷は、スイングの初動改善が現在の課題だ。去年の感覚をベースに、さらなる進化を図りたい、と述べ、技術の洗練に努めている。10年契約を結んだ彼は、2033年、39歳の自己像を次第に明確にしている。新しいチームでの適応を最優先と考えている。今年1年の成果が、ファンやチームメイトからの信頼を得るために不可欠だ、と話す。また、フィジカルの強化についても言及。今のフィジカルの状態は良好だが、どこまで伸ばせるかは未知数。理想は40歳までフィジカルを強化し続けること。それによって、プレイヤーとしてのピークを伸ばせる、と強調した。大谷は、シーズン中にトレーニングを積み、オフはさらに体を鍛える。これを繰り返して、技術的な成熟とフィジカルの持続を目指す、と述べ、長いキャリアを通じて最高のパフォーマンスを追求する姿勢を明確にした。バランス難しいけど、怪我しないよう頑張ってほしいわ。40歳まで強化できたらというのが、ただぼんやりとした希望ではなく本気の野望なら、年齢に合わせた計画を立てて遂行していく人だと思うで。ファンタジー世界の勇者が実在するとしたら、大谷みたいな人なんだろうなと思わせる。大谷を見てるとイチローが怪我予防のための、ルーチンのように行動してたのを思い出すな。大谷選手を見ていると、やっぱり怖いのは怪我やな。投打であれだけの規格外のパワーを発揮するには、やはり体への負担も相当なものやと思うわ。バッターは動体視力の衰えがどうしようもないから、高年齢になってから絞るとしたら投手だと思うな。40歳の大谷を見てみたいから頑張ってほしいわ。39歳で15勝40本塁打はまず無理だろうし、ドジャースも織り込み済みだと思う。それでも大谷なら先人の常識以上のことをやるだろうね。